東海大菅生高校はもしこの試合に勝ちますと17年ぶりの夏の甲子園に出場か。大きな拍手、歓声、声援の中さんです。打ち上げてライト、ちょっと前進してこようというところですが、小西構えて4球目を打ち上げました。平常心です。表情も全く変えません。流した三遊間、ショート深いところ、あ、ここは投げられません。記録はショートへの内野安打。野田が取りましたが、まあ、この児玉を3番に上げてきました。これがどう試合に出てくるか。まあ、デッドボール、変化球が抜けました。次一塁ランナーは児玉、4番のファーストの片山です。ここで片山登場。初球打球はセンターへ落ちました。深い守備位置はセンター。二塁ランナー三塁ベースを回ります。他松井が入ってきました。初球を打ってきました片山、センター前へタイムリーヒット。あっさりという、もう高級質だじゃないですかね。はい、この変化球を捉えたバッティング、まあ多分スライダーだったと思いますが、センター早くも1点失いました。ここは変化球打ち上げました。ファースト清宮、ハードグラウンドに出ました。インフィールドフライです。そうですね、はい、低め高いバウンド、三遊間、ショート野田、一塁どうでしょうか。間に合うか、間に合いました。スリーアウト。しかし1回表、東海大菅生1点取りました。立ち上がりの当たったか、あ、バットですか。バットですね。バットですが危ないところ、打ちました。ショート強い打球、田中、守りはいい田中。変化球ライトへ、右中間に上がった、スタンドまでどうでしょう。抜けるか、ライトは取ったか、取りました。ナイスプレーです。ライトの松井、リードをされている1回裏の早稲田実業。まあ、こうなると一塁側の期待はホームランということになりますが、これまた3人は深いところ、重要ですよね。うん、低めファーストゴロ、ライン際、片山取って一塁です。スリーアウト。1回裏当日三者凡退です。表裏の攻防はどうご覧になりましたか。そうですね、まあ、お互いに持ち味を出したのかなというふうには思いますけれども、まあ、多少やっぱり緊張感が。コートの試合は四死球が合わせて7つでした。ショートの右、野田、よく取った。あ、送球がそれました、セーフ。バント初球、雪山一塁トスしてアウト。バッター三遊間か、サード待って取った、追い沼、一塁送ってスリーアウト。2回の表、菅生0点です。3割3分3分という今大会の野村。初球打った打球はセンターの左、こちらも積極的に打ってきました。早稲田実業、これが初めてのヒットになりました。いや、野村らしいバッティングでしたね。そうですね、積極的ですね。やっぱりちょっと高くいくと ね危ないですね。送りバント、いいバントになりました。片山が処理して小玉へ、ワンアウトランナーが2塁構えます。バッテリーは追い込んでいる、スライダーか。いや、あのボールは切れてますね。同点のタイムリーになりそうだ。野村が三塁ベースを回ってゆっくりと帰ってくる。久保田は一気に三塁まで。同点のタイムリースリーベースが生まれました早稲田実業。2回裏、その久保田のバッティング、ボール自体はどうでしたか。フォークボールだと思うんですけど、ちょっと高めに抜けていきましたね、はい、そこをしっかり捉えてきました、はい、当たってましたね。はい、引っ掛けた、サードゴロ、難しいところ、よく取った、一塁、はい、当たってましたね、はい、引っ掛けた、サードゴロ、難しいところ、よく取った、
塁へ送る好プレーサードの木村3アウト。しかし当日同点に追いつきました。なんとなくというセカンドゴロです。これはキツナイ、二遊間破りましたセンターへ。これで東海大菅生は毎回の4本目のヒットになりました。打ち上げた、どうでしょう。これはセンターまだフェンスまでには余裕があります。高々と上がったフライ9つ。早稲田実業は10個。ランナースタートしました。ボールもこぼれています。二塁盗塁成功。足を使ってきました。まあ、こういう攻撃されるとちょっと雪山も嫌ですね。そうですね。野球は上がってセンターフライです。これも高く上がりましたが掴んでスリーアウト。3回の、まあ、この数字以上に泉監督はこの野田はいい味を出してくれているというふうに話していました。上がって歓声湧き上がりましたが伸びありません。センターフライです。西山掴んでワンアウト。各選手がこう自分の役割というものを何が最善なのかというのを考えながら苦労しそうですもんね。そうですね。なかなか連打できないピッチャーですね。はい。あ、低め落として空振り。一塁にボールが当たってスリーアウト。3回の裏当日こうした方がいいんじゃないかという感じなんでしょうかね。あ、センターこれはしかし足が止まっています。西田掴んでワンアウト。ショート正面、ここは野田です。ツーアウト。引っ張りましたセカンドゴロ。これはやや詰まったキスナイ。清宮に送ってスリーアウト。初めて三者凡退に終わりました。4回表菅生0対2になります。今日2打席目清宮幸太郎。最初の打席は先頭バッターです。同じですね、2人とも ね、 そうですね、同じような感じでしたね。そうですね、後半の打席につなげたくないと思っているんじゃないですかね、はい、確実に丁寧にアウトを取っていきたいと言っています。はい、というような本来のバッティングではないんじゃないかなというような話はしていました。あ、しかしこれも引っ張って今日2安打野村。いや、さすがですね、この辺りは、うん、キャッチャーは外に構えている。これもやや高いですか。真ん中に入っちゃいました。フルカウントからバット引いた。ストライク。137キロ。アウトローでした。今はいいコースでしたね。そうですね。ナイスボールですね。松本の今のボールです。これは、うん、ボールという判断だったんですね。バッテリーは追い込んでいます。高めライトへ打ち上げました。これ伸びありません。ライト前進、セカンドが下がっていく。どうだ、セカンドが取りました。危ないところ、児玉取っています。さあ、よくバットに当てましたが、テンスもないサード、奥村一塁ランニング。さあ、よくバットに当てましたが、テンスもないサード、奥村一塁ランニングスロー。アウト、スリーアウト。4回のラスト。ショート正面、野田。ちょっと送球それましたが、タッチに行ってアウト。バッターは1番のショートの田中幹也。初球打った、ちょっと詰まっていますが、どうでしょう。レフト線ですが、ショート回り込んだ。野田掴んでいます。これでフォアボールというかデッドボールで出しています。セカンドの左、難しいところ、キスナイ1塁へ送る。あ、送球出されました。初球打った三塁線、下がって取った大沼。1塁はどうでしょう。アウト、アウト、アウト、そろした。まあ、ここはキュウリエがファースト後方ファウルランに来ました。バックホームくる。ランナーはどうでしょう。帰ってきた、ホームイン。そして三塁ボールが当たって三塁もセーフ。2対1。ちょっと半端でしたかね。難しい送球になりましたね。はい、これです。ちょっと下がって、そして一塁、まあ、これもでちょっとこの2つ目のバウンドが中途半端になりましたか。これで清宮が前にこぼしたかったですかね。そして児玉も三塁まで進んでいます。左中間ライナー抜けていきました。これで三塁ランナー帰ります。児玉、片山は二塁ベースを回って止まりました。3点目。ツーアウトランナーなしから変わらずに打ってきました。そ
少しちょっとこう雪山君の下5番の奥村初球抜けました。高山は三塁ベースを回る。センターバックホームは間に合わない。投げられませんでした。これで4対1。なんかキャッチャー一緒にこいつ。これ見てランナー二塁へ奥村。逃げ持ったセカンド強い打球ですが岸内ここは抑えた。一塁に送ってスリーアウト。しかし5回の表東海大菅生を勝ち越しました。高めライトへ上がった。フェンスの手前まで下がりましたが松井掴んでいます。右へ三遊間ショート、うん、うまく取った。そして高速で取りました。ファースト後ろへ飛ばす。野田は2塁へ向かいます。キャッチャーがバックアップしていましたがヒットがついた。ライトへ持っていきましたが下がってこれも追いつそうだ。二塁ランナーはタッチアップ。今スタートを切りました。これでツーアウトランナーが三塁です。引っ張りましたセカンドゴロ。一塁に送ってスリーアウト。ランナー三塁に一二塁間セカンド室内。これでワンアウト仕上げました。これは高く上がりました。風が上空ありますがショート野田これで2アウトになりました。追い込んだ雪山ここは三球三振で3アウト。6回の表東海大菅生は松本と清宮の打ち上げました。これは高く上がったサードかキャッチャーか。キャッチャー四角だ四角だ、三塁のファールグラウンドカメラマン席の前で取りました。今どうこのボール、外寄りの低めですね。4番のキャッチャーの野村右の方向持ってきました。しかしライトフローを描いているライトのラインに渡した。これが打ちました野村二塁ベースへ向かう。三塁向かうボールは三塁へ送球だ。いやよく走りました野村。ワンアウトランナーが三塁です。で三塁まで行きました。今のプレーですバッティングアウトコースよりのストレート。これだいぶライトの松井がね右中間方向に寄ってましたからね。そうですね。その分追いつきませんでした。そしてこの野村の激走うまくこのタッチを避けて滑り込みました。あっと3回が来ました来ました。三塁ランナー野村が入ってきました。これで4対2東海大菅生バッテリーにミスが出ました。本当にですね。ファーストゴロ高いバウンド片山自分でベースを踏んでいます。これで2アウト上げてレフトです。これはもう落下点です。佐藤掴んだ3アウト。しかし6回の裏当日1点を返しました。ランナーに抑えていますが雪山ショート右抜けていきました。今日田中は4打席目で初ヒット8本目のヒットが生まれました。菅生警戒しています。またスタートを切りました。打ち上げた左中間高く上がったレフトです。これはもう追いつきます。福本掴んでワンアウトランナースタートしました。打ったファースト清宮これで2アウトランナーが2塁となりました。ランナー3塁へ盗塁成功。いや三盗です。田中この西東京大会5個目の盗塁が決まりました。インコースから勝負に行くか。あやっぱり力が入りましたか。ガッとショートバンドランナーは1塁ランナーは片山2塁へ3塁ランナーは止まっています。右へ持っていきましたライト高野どうだ右へ持っていきましたライト高野どうだよく取りました。ランナー3塁2塁残塁終わりました。勝利した試合をビデオで見たそうですね、はい、自分たちがはい続けてください。田村さん、はい、バントしてきました。これはいいバットになりました。片山です。
タッチでワンアウト。上がって打球は右中間、あ、センターが追いつきそうだ。2塁がタッチアップから3塁に向かう久保田。ツーアウトランナーが3塁、早稲田実業ランナー3塁。あ、打ち上げた初球、139キロ、ライトからセカンドか、セカンドかどちらだ。最後はライトが取りましたか。まだ終盤、一波乱二波乱があるのかどうか。打ち上げた4球目、センターです。後ろに下がって、ここは西田取りました。ワンアウト。素敵にはまずまずですかね。そうですね。落としてきました、三振。三振、三球三振、連続三振で、これが3つ目この試合。雪山、雪山に7球目。引っ張った一塁の片山、腰をしっかり落として取りました。一塁ベースを踏んでアウト。というかもう渾身の力を込めてますね、はい、3番のファーストキャプテン清宮幸太郎、打ってどうでしょう、右へ切れそうだ、ファール。もうスタンドがこのホームランに期待が大きすぎてね。そうですね、もう角度がつくともうみんなホームランに見えるんじゃないですかね。初球から打ってきました清宮、打って一二塁間ライト前。ここはファンが拍手が湧いていますが、打球は速いですね、本当に。そうですね、ただちょっとなんかやっぱりみんな物足りないって感じがありましたね。まず清宮のライト前のバッティングですか。低めの球でした。8回まで菅尾リードという展開変わりません。打って中がショートゴロ、2つ取れるかどうか。1塁は、1塁もアウト、ダブルプレー。野村4打席目は併殺打に終わりました。第の打席でセンター前にヒット1本、この三遊間どうだ、厳しいところから一塁送球、足速い、田中の足が速い。本田君スタートを切りました。速いスタートを打った、高いバウンド、ファースト清宮取った、一塁ベースカバー雪山送球された。田中は三塁へ向かう、三塁回った、三塁回りました、ボールが巻き込んだね。そして松浦三塁はアウトになりました。ツーアウトランナーなくなりましたが5点目が入りました。3番のセカンド小玉、打って打球はサーバー弾いた、追いは取れません。記録はエラーがつきましたね。ランナーがスタートしました。セカンドはこれは間に合いません。盗塁成功。いやもう東海大菅生の方がこれ押せ押せでこう来てますね。流れがありますね、ここでもう一気に畳みかけようと。内側打った、どうでしょう、ライト線破った、破りました、長打になる。児玉は三塁ベースを回って今入ってくる。6点目、片山二塁へ、タイムリーツーベースが生まれました。山、ピッチャーライナー、ここはフィールディングの良さを見せました雪山、スリーアウトチェンジになりました。しかし大きなこの9回表、東海大菅生2点が入って得点が6対2。西田打って打球はライト、松井です、右手を軽く上げた、前に来てくれました、ワンアウト。落としてきた、三振、代打福島三振、塁に出ることができません。これでいよいよ2アウト。2年生野村のこの表情、あふれるものがあります。そしてバッターは7番のレフトの福本、マウンドにまた児玉が行っていました。東海大菅生、この松本のところにキャプテンの児玉、清宮、3年生の夏、甲子園まで届かずに清宮、終わるのか。ツーアウトランナーがあります。打って打球はセンターへ上がった、しかしセンターこちらを向いている、構えて取った、スリーアウト、試合終了。東海大菅生高校、2年前の雪辱を果たしました。6対2、
早稲田実業を破りました。これで東海大菅生高校17年ぶり3回目夏の甲子園出場を決めました。西東京大会優勝を果たしました。清宮幸太郎の夏が終わりました。ご覧のように